うちはタコに自信があるので先にタコなんですよ。いらっしゃい。はい、お待たせ。高校生の時来てたけど、なんかこう子供連れて喋るのはなんか感慨深いなと思って今。渋谷から来ました。渋谷か。いやだって美味しいし。ありがとうございます。はい、どうもお気に。ありがとうございました。どうもお気に。おはようございます。本当の観光客の方ね、こっちに住んでる子じゃなくて、訪日本当の観光客の方がうち来た時に、なんか片言の日本語と翻訳機とかで、母国やったらラーメンいくらとか、たこ焼きやったらいくらとかって教えてくれるでしょう。はい。そらその値段聞いたら、価格ですよ。そうだから、向こうからそれは外人相手に、こっちでぼったくりにしても、それでも、向こうの方が安いので、そらそうするわな、とは思いました。俺、上海では、6個で2000円って言ってて、そらやるわなと思って。辛くは3種類を自分とこの店で混ぜてるんですけど、僕は生まれて初めてしたアルバイトがたこ焼き屋なので、そこからいろんなアルバイトをしながらも掛け持ちしながらもずーっとたこ焼き屋ですね。そう。それはどちらでされていらっしゃったんですか？いろいろよ。いろんなチェーン店から個人店から。もう初めてしたのがたこ焼き屋だったので、ほぼほぼたこ焼きしかできないので。で、今は、コロナ禍をこう、通過してなくなったんですけど、昔はたこ焼き屋って朝までが多かったんですよ。大阪に関してはね。そうそう。基本夕方オープンの、まあ夜から朝までっていうのが非常に多かったので、掛け持ちしやすかったですね。1、2週間でクビになった店もあるし。それはもうバンドしながらやったので。あ、バンドされてたんですか？そう。これが昆布とカツオで取っただし。そうなんだね。やばいな、これあったかそうやな今日。なんかあそこ今日なんかありそうやな。あ、イベントみたいな。英検かな。なんか英検とかそんな感じの何かが国家試験がありそうですね。まあ、鶏卵使うとこも少ないんですよね。全国チェーン店だと食中毒が出やすくなるので、液卵使うので価格の優等生と言われた鶏卵も高いので、今全国チェーン店は使わないです。11時ちょっと前ぐらいにシャッター開けて焼いてって感じ。そのうちお客さんは来ると思うよ。もう亡くなられたんですけど、神戸に銅板職人の方がいたんですけど、
その人にお願いしてフルオーダーで作ってもらいました。たこ焼きで取ってついてるって珍しいと思う。あ、確かに。はい、明石焼きはあるんですけど、たこ焼きで取っ手がついてるっていうのはすごい珍しい。全国チェーン店だとね、移動するときにこうペンチとかで挟んではいはいはい。こうするんですけど、え食べるものに対してこうペンチ使ってるっていうのが嫌で、え。ちょっとたこ焼きなんですけど取ってつけれませんって言ったら、いや作れるよって言われたんですよ。おお。どうだから穴開いたら補修に出したら次穴ついでくれるんで。あ、そうなんですね。そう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 。全然だから修理はつくんで。たこ焼き屋さんってこのひどこ自体も全く掃除しない人が多いんですよ。めっちゃ汚い人多いんですよ。もう真っ黒でカスつきっぱなしで営業後も一切掃除しないっていう人がめちゃくちゃ多くて、なんでかがわからない。自分の道具大事にしたらいいのに、20年使ってるようには見えへんでしょ。なんでかわからないけど、たこ焼き屋って多いんですよね。うちが群を抜いてタコ大きかった。めちゃめちゃ高いんですよ。今大体岩ダコか桜ダコなんですよ。桜ダコが多いかな。入ってるか入ってないかわからないぐらい、あれ入ってましたっていうぐらいのが多いんですけど、それはもう悪口じゃなくて価格を抑えようと思ったらそうなるので、まあそうですね。味は落とすのが嫌なので値上げさせてもらってるんです。なんか自分が学生の頃食べに行ったお店に値段が上がってるのが嫌か味が落ちてんのが嫌かどっちかって聞かれたら、僕は味が変わってる方が嫌なんですよ。でしょ。久しぶりに食べておっちゃんまずなってるやんの方が嫌なので、それやったら味は変えない代わりに、悪いけど君学生の頃より儲けてるはずやねんから価格は上げるよってことやねんけど、そっちの方がいいよね。子供食堂するよって言ったら全国からこれ届くんですよ。これうまい。こっちも寄付でいただいたやつ。そうっしょ。大阪はまだまだこんなもんイコール安いっていうイメージがあるので、皆さん本当に大変やと思う。早くそういうイメージがなくなるとね、いいんですけどね、めちゃくちゃ大変やと思う。みんな安いが正義で、粉もんだけに関してはそれでずっと来たのが間違いでしょうね。ラーメンぐらい美味しいんやったらお金払うべきだっていう風に変わってほしかったですね。粉もんもね。しかも粉の値段も高騰してるでしょ。ね、ずーっと。そうなんですよね。大変よね、みんなね。うちなんて今アルバイトもいないので雇えないので、どこ削れっていう話よね。いらっしゃい。まだちょびっとかかりますけどいい？はい、大丈夫？よく来られるんですか。2回目です。じゃあ岩下の新生姜たこ焼きはいと、それとソース12個はいと、あとかき焼きはいをちょっと待ってね。はい6個1つ。かきはね8オンリーなんです。あ、8オンリーなんですか。はい了解です。ちょっと待って、あとソースあと6個1つ。ちょっと書こう。ちょっと多すぎですね。どちらから来られたんですか。宮古島結構家遠いんで、ある程度冷めちゃうんですよ。はいはい。冷めても分かったからチャリに乗って頑張れる時が来るんで。さすがです。端っこえるのだけがしんどい。何分ぐらいかかるんですか。25分ぐらいなんで。結構ですね。
うちの冬の名物なんですよ、かきバター。めっちゃ出るんですよ。毎年12月は月替わりでかきバターするんですけど、非常に大好評で、ご注文お決まりになられましたらおっしゃってください。たこ焼きの8個入りを4つください。8個入り4つね。ちょっとお時間ちょうだいね。はーい。何味にしておきますか？やっぱあったかいね。熱いわ。はいよ。はーい。はい。はい、お待たせ。はい、ありがとうございます。ちょっと待ってね。マヨありなしはどっちで？なしで。なしで。はーい。新生姜。3300円。あざした東京から渋谷から来ました。渋谷かいやだって美味しいし、はこちらに用事があられてってことですか？い。まあここ直接じゃないんですけど、でも伺ったのは今日が初めてで、知ってたんですけど、ずっと出ておりましたが、嬉しい。もちろん、はい。はい、ありがとうございます。はい、どうもお気にありがとうございます。じゃあまたありがとうございました。ありがとうございました。どうもお気に。よいしょー。これ食べやすいように半々に分けときましたんで。はーい。娘が大好きなんですよ、ここ。ありがとうございます。中とろっとしてて。ありがとうございます。
あ、じゃあ以前にも食べられたことは。そう私も京都ここに寄ってあ、もう必たまず。たま休みで意外と帰れなかったんですけど、でそこのフリットにトレーニングも来るんで、その帰り寄って。1280円でございます。ちょうどね。はい、ありがとうございます。和歌山県串本町にある民間のロケット発射場で今日午前11時に予定していた小型ロケットカイロス2号機の打ち上げを中止したと発表しました。発射は空港だということです。打ち上げは当初予定していましたが強風のため突然に中止されました。お待たせいたしました。ありがとうございます。どうもきに。ここなんだ、成人式会場は。目の前なんですよ。成人式の時忙しいんですよ。いいよ。座っといて。メニューだけ注文して。決まった。はーい。ほんま1秒で距離を縮めるので、よく常連さんですかって言われるんですけど、私のスタイルはこれです。来た瞬間から目が合った瞬間から眉。これがね、こうなるんです。すごいでしょ。すごいっすね。そう。どのぐらいまで使いはるんですか、逆に。いや、でも僕こんな人見たことありますよ。それこそメーカーさんから言わしたらもうお願いやから皿買ってってなって美味しそうでしょ。初めて来られたんです初めて前来た時臨時休業でか。じゃあ今日リベンジです。めっちゃたこ焼きの口できたのにちょっと足回ってて、あれ楽しいです。あれお休みされる時ってインスタで告知されてらっしゃる。 X と両方とも。かきバターとたこ焼きあ持ち帰りもしようかなと。ああ、いいですね。お持ち帰り。今食べるのと持ち帰りもしようかな。あ、お持ち帰りも、はい、ありがとうございます。かきバター好き。かけバターめっちゃ美味しい。かきが好きなんですか。味が好きです。はい、どうもきに、ありがとうございました。どうもきに。追加してます。ちょっと待ってね。全然ごゆっくり。時間はたっぷりあるんで。
これがネギ入りのタコば焼き。これがネギ入りのタコば焼きですよ。はい。はいよ、お持ち帰りすぐ入れますんで。もうそろそろ聞いたこともない珍しい色やったらええってね。そうそう、竹貼るんですか。ゆうとくん、菊池優斗っていう選手が好きで、その人たちのいっぱい見とったら、選手たちがいっぱい来てる。ほとんどどっかプライベートで行った時は売ってない。別にうちだけに限らず、どこも開けてない。ノアが禁止してる。いや、お母さん480円な。はーい。分かれ。あ、ほんまや。来てる。どっち来てこようかと思って。フランス。ローグネーション。ローグネーション。ラーティルズから。ララーティルズもあります。3200円。また使わせてもらいます。見といてください。ありがとうございます。うちはタコに自信があるので先にタコなんですよ。多分他のお店は先生地なんですよ。そうですね。はい。それぐらいみんなもうちっちゃいんですよ、タコが。僕は自信があるので先タコ。いらっしゃい。多分ですよ。聞いたわけじゃないか分からない。はい。いらっしゃい、こんにちは。少々お待ちください。もちチーズタコば焼き。もちチーズも。はーい。何歳ですか。4歳。そんなに。4歳合ってる。4歳。きっとサンタさん来てくれるわ。なんか今子供の話してるけど、僕高校生の時にアホや時代によく来てて、で先輩とよく来てたんですけど、よく喋ってくれてて高校生の時来てたけど、なんかこう子供連れて喋るのはなんか感慨深いなと思って今ありがとうございます。心の中で思ってました。そういうストーリーがあるんです。いやいやいや。いつまでできるか分からへんよ。孫までできたらええけどね。孫までできたらええけど。そう言ってもらえるのが一番嬉しいね。常連やった子がね、いやいや子供できてね。バイト帰りによく行かせてもらってた。ありがとうございます。だから年末年始休めないんですよ。みんな年末年始休んだら帰省する意味がないって言うから。帰省してそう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 、だからいやおっちゃん年末年始開けてよって言うから。そうだから開けてるんです。なんか僕が来てた頃は
替わりで日替わりじゃないです月替わりで月替わり鮭とかそうそうそう、へえ。月替わり24日子ども食堂やから来てねあ12月24日いいもんねそうそう嬉しいこと言うから大盛りにしといてあげるはーい終わっちゃってるんですか。鉄板の前やとやっぱ暑いですよね。暑いこんだけずっと焼けたらさすがに暑い暑い一番忙しかった時って年末年始本年末年始は忙しいずーっと焼きっぱなしどれぐらい出るもんなんですかね。なんかいや数え入れたら暇や年末年始は数えられへんまあ売上的にはまあ確実に10万は超えると思うけど1日で1日
有名なとこ行ったらスタッフの数が違うから、ああ、確かに。そうそう、一人10万って考えると5人いてるとこいたら50万だからね。そうですね。そうそう、それは比較にもならへんけど、一人でやってる店で、酒の売り上げなしで、純粋にたこ焼きだけで10万売ったら大したもんやと思う。まあ、確かに。最初は、だって、あれ DM で来たんですか、汗の。ああ、そうそう、DM。そう、なんかめちゃめちゃ汗かいてて不愉快。ほんで、表だってやり取りしましょうよって言ったんですよ。DM じゃなくて。さっき買いに行ったらって書いてあるから。そう。じゃあ、その DM じゃなくて、みんなに見てもらえる状況でしましょうよって言ったら、それは嫌やって言うから、じゃあ僕はこの分を後悔しますねって。あ、それで、後悔したんです。で、そこで、まあ、賛否両論じゃないですけど。そう。それは行き過ぎやろ、お店に対して言い過ぎやろっていう人が、まあ、ほぼ8割、9割ですけど、まあ、中にはやっぱり、当然やっていう人も、それはもちろんいましたよ。プロだったら汗かくなっていう人ももちろんいましたよ。まあ、子ども食堂も丸々1ヶ月したので、あんまり丸々1ヶ月する場合ってないので、だからまあ話題になりましたね。もうどうせやるんやったら夏休み中全部してしまえと思って、前までは月1やったんですよ。おかげさまでバズったことでいろいろと支援をいただいたので、元気もあったので、これだからみんなお釣りくれたやつ。あ、そうなんですか。そうなので赤ではないですけど、あんだけすごくニュースにもなって YouTube もとんでもない、もう数えられないぐらい取り上げられてるんですけど、それでも子ども食堂をやっているっていうことを知らなくて買いに来て怒る人もすごいたくさんいましたよ。やっぱりね、なんかある程度年いくとなんか子供がわちゃわちゃいると気に食わない人ももちろんいるんですよ。もちろん。なんで子供先やねん、俺先にしろやみたいな人は絶対いるんですよ。子供後にしとけやみたいな。けど子供は先に来てますからね。僕にとっては先のお客さんですからね。